JMOOCキャストのお時間がやってまいりました、はい、JMOOCコンシェルジュの竹内と、JMOOC事務局福原です。よろしくお願いいたしま す。先生もあっという間に12月ですね。12月ね、早いもんですね。今日見てください、あれクリスマスツリーを今日はスタジオに持ってまいりました。少しでもねクリスマス雰囲気を、そうですね、盛り上げよう。はい、このクリスマスの皆さん師走の忙しい時期かもしれませんが、今日はまた楽しい話題を準備してまいりましたので、30分ぜひお付き合いください。なんか楽しそうな絵が出てますけど。そうなんです、ゆうさん楽しそう。楽しかったんですよ、ね、そうなんです、ここに書いてある通りですね、今日は反転学習って何なのっていうところをちょっと特集したいと思っています。先生、私も先生も結構反転学習ってもう聞き慣れちゃってるんですけど、ね、ただ多分今日ご覧になってる皆様初めて聞くワードかもしれないんですけど、うんね、反転学習って何でしたっけ。ちょっと皆さんなんかさっとさらっと言ったんで、バク転って何って思ったかもしれません。違います、反転です。で、反転でもないですよ。反転でもない、うん、ひっくり返ってるんですね、反転で。何がひっくり返ってるかというと、ひっくり返ってる方から言います、お勉強、学校で宿題をやります。学校で宿題、学校で宿題をやります。家で授業を聞きます、うん、変ですよね、これひっくり返ってるわけですね。反転してますね。学校で授業を聞く、家で宿題をやる、これが正常、それがひっくり返ってる、これが反転なんですね。なんで反転だ、それはなぜそういう形がいいのか、これはまあ今日の中でいろいろお話をすればいいかなとも思いますし、うん、なんといっても反転のいろんなさまざまな経験プロです。はい、ちょっとそれもお話しいただければ。JMOOC 今いろんな講座があるんですけれども、反転学習を追加でその皆さんに提供している講座って実は結構いっぱいあるんですよね。そうですね、全部150のうち60ぐらいかな。60、反転のオプションですね、うん、反転の機会が提供されている。なるほど。実は私もですね、その60のうちの、まあ、一部ではあるんですけれども、結構反転学習に参加しているので、ここの写真はですね、その模様です。で、本当に講座によって反転学習って一言で言ってもいろんなスタイルがあるんですよね。ですね。先生がこう皆さんに講義をするような講義スタイルであったり、あとワークショップをやるようなものであったり、先生と図書館で話を聞くみたいな、そんな反転にも私を参加してきたんですけれども、今日は一番直近でやった株式会社ジェックさんの信頼とコミュニケーションの講座の反転学習について、ご紹介をしたいと思います。では早速ゲストをお招きしたいと思います。株式会社ジェックの小倉さんと矢田部さんです。今日はお忙しい中お越しいただきましてありがとうございます。よろしくお願いします、はい、皆さん今日はこの4人で、お話し進めていきたいと思います。では早速なんですけれども、はい、株式会社ジェックさんどんな会社なのかって、はいはい、ちょっとご紹介をお願いいたします。ジェックですね、これ全社員のメンバーなんですけれども、私どもは人材開発と経営変革支援を通じて、創造的な人と組織を作るということで、事業を行っています。でちょうどこの写真も創業50周年 の記念行事の時なんですけれども、うん、オリンピックの年に創業しまして、今は、日本と上海とハノイで展開している会社です。で特にですね、ここのコンサルティングとトレーニングということで、まあ、いろんな研修ですとか、それから企業様の課題解決ですとか、そういったお取り組みをさせていただいてます。ありがとうございます。ではコーチングとか、はい、そういったことのお仕事っていうのが結構多いんですね、はい、そうですね、コーチングとか、うんうん、いろんなこうスキルのトレーニングっていうところが多くなってきます、はい、うん、ありがとうございます、はい、でその中でジェックさんが今回 JMOOC の講座として選ばれたものがこちら、はい、信頼を作るコミュニケーションと、はい、いうことなんですね、はい、はい、ありがとうございます。ちょっと早速なんですけれども、はい、私実はこの講座のプロモーションビデオがすごく雰囲気が出てて好きなんですよ。ありがとうございます。はい、なので皆さんにもちょっとこの場でですね、プロモーションビデオをぜひお見せしたいと思います。ちょっとお待ちください。
覧いただきましょう。新しい職場に早く馴染みたい、お客様と良い関係を築きたい、もちろんプライベートでも様々な人と関わり信頼され充実した人生を送りたい、そこで必要になるのがコミュニケーション力です。では会話を重ねれば信頼関係は深まっていくのでしょうか。そうとも限りません。回数を重ねることでこれビルの高い階にあるみたいですね。そうですね、うちの会社が池袋のサンシャインにあるのでそこだけ撮ってます。ちょうどそのオフィスの中ですか。そうですね、20階ですのでちょうど景色はいいかな。なんか皆さんコミュニケーションしながら仕事してるんですね。そうですね、基本的に席が決まってないのでその時の気分に合わせて座っていろんな部署の方とのコミュニケーションができるような事務所になってます。やっぱりメールとか、メールでやり取りすること多くなりましたけど、それでもやっぱりコミュニケーションって一番根幹にある部分ですよね。なかなかそのコミュニケーションを学ぶっていう講座ってこういう形で放映されることってあんまりないですよね。そうですよね。ステップ3、オンリーユーコミュニケーション。結構これ PV 練ったのとか大変だったんじゃないですか。いや実はこれは制作会社さんがほとんどシナリオを作ってくださったので、もうあとはほぼ一発本番でやってみました。プロのタレントさんが演技してんじゃなくて、あ、もう全員社員の皆さんです。私たちジェックでは技術を学ぶだけは、私は講座を受けてたのでもうあの先生にすごく親密感をもう持っちゃってます。信頼を重ねるための考え方も同時に学んでまいります。仕事とプライベート、でもこのプロモーションビデオを見て受けてみようと思って受けてらっしゃる受講者さんも多分たくさんいらっしゃると、はい、思います。嬉しいですね。嬉しいですね。はい、こちらがプロモーションビデオでした。で、実際今この講座自体は、どんな開講中なんでしたっけ。失礼しました、はい、もう今並行をちょうどまさにするところなんですね。そうですね、コンテンツはまだ12月27日までオープンになってるんですけど、うん、もうテストも終わり、あとは修了書を待つばかりというぐらいになってます。あ、私もその一人です、はい、楽しみにしてください。ありがとうございます。ではもうすでに今修了書のところまで来ているということで、どんな方が、どのぐらい受けてたのかっていうのもちょっと教えていただいてもいいですか。はい、こちらですね、登録者数が、12月12日の現在で5899名いらっしゃいます。で登録者の概要で開始の時にアンケートを取らせていただいてるんですが、そうするとやや男性の方が多いと。で年齢構成だと、30代から60代のビジネスパーソンの方ですね、お仕事もフルタイムの方がすごく多くいらっしゃいましたので、当初30代のビジネスパーソンをメインターゲットということでこの講座を作ったので期待した方々参加していただいているかなと思います。はい、やっぱりこう集合型で授業をするときに、はい、一気に6000人って絶対無理なので、はい、これがやっぱり6000人が同じところで学ぶっていうところがすごくそのムークならではですよね。そうですね、うん、ちょっとお伺いしたところだとディスカッションボードがやっぱり学習者のその双方向のコミュニケーションがすごく活発だったって言ってましたよね。私も他の講座とか受けるんですけれども、それの感覚値なんですが、やや他の講座よりもこう早い段階からすごく活発なディスカッションがされてたのかなと思います。ディスカッションがどれだけ活発かっていうのもその MOOC の学習者がどれだけその熱心に、ね、はい、学習してるかの一つの表れですから、ですね。なんかジェックさんがこれは答えなきゃいけないなっていうものがあっても
なんかもう学習者さんが。そうなんですよ。それでとても我々助かったんです。本当その方にお礼を言いたいぐらい。ね、あの、うん、素晴らしい回答をしてくださる方がもう 何人もいらっしゃって、うん、で、ね、あの社内でも実はあれはあなたなのみたいな、うん、あの社員じゃ ないのを装って答えてるみたいなこう会話とかもあったりとかして。まあね、ハンドルネームで入りますからね。はい、でも実際にあの学習者のいろんなあの声を聞いてみると、はい、あのプロのインストラクターの方、インストラクターの方がね、はい、答えてくれる、これはこれで正しい答えが聞けるんだけれど、はい、でもあの同じ目線の仲間である学習者が答えてくれた方がストレートに入ってくるとか、はい、あの学びが加速されるという意見はよく聞きますね。やっぱり見直していると今おっしゃったような形で解決していくその積み重ねもですね、すごく我々も勉強になったなというところでした。ムクの醍醐味の一つだと思いますね。はい、うん、やっぱりみんなが同じ期間にやってるからこそ、うん、そうやってディスカッションが盛り上がるっていうのがあるんですね。はい、ありがとうございます。ではもう一つ私ちょっとお伺いしたいことがありまして、この講座ジェックさんとして作った時にこの人とこの人とこの人でやってっていうふうに普通はやるんじゃないかなと思ったんですけど、社長命令で違うんですよね。そうなんですよね。まあ、もともとプロジェクト自体が、うん、まあ、やりたいっていう人たちでプロジェクトを立ち上げたんですけれども、でプロジェクトメンバー自体もこう やりたい人は来てくださいっていう形で、うん、集まってもらいました。じゃあ立候補のメンバーがやり、はい、集まってこの講座を作り上げたってことなんですね。そうですね。へえ。レッスンの一番初めと最後にこの、モニターに映っている皆さん方がこう映ってくる、はい、あるんですけれども、はい、他にこの映ってる以外の方も何名かプロジェクトメンバーの方いらして、全部で何人ぐらいの方でこの講座作られたんですか？これはですね、合計13名で。あ、すごいですね。はい、なんか13名もいると、うん、これをやりたいとかこれをやりたいってこういろん なんかこうぶつかり合いとかありそうな気がしますけど、どうなんですか？思いのぶつかり合いはね、それだけいいものを作ろうっていうところの思いがぶつかって、うん、ね、多分そういうのって学習者に伝わりますからね。講師がどれだけ熱心かっていうのはやっぱりその講座の良し悪しの重要なポイントですね。なんかでも PV の中でもやっぱりそういう思いっていうのがすごい伝わってる PV だったので、はい、私がすごくいいなって思ったんだと思います。はい、ありがとうございます。はい、ではこの講座のですね、反転学習に、まあ、私が実際に行ったということで、ちょっとまず、まあ、反転学習、さっき福原先生がおっしゃったように家で宿題やるで、授業をやるっていうところだったので、まず宿題のところからちょっと私がどういうふうにやったのかっていうのを動画で皆さんにお見せしたいと思います。あ、これ画面見て勉強するところ。そうですそうです、実際の受講画面ですね。字幕があってすごく今回コンパクトにまとめられててすごく聞きやすかったです。あ、すいません、これ私が家で受けてるシーンです。本当にこれ受けてますよ。でノートに結構いっぱい書き込みさせていただきました。あと反転学習を参加する上で事前課題がありましたので、それを受けて、はい、いざ反転学習に行かせていただきました。はい、では実際に、11月の13日でしたね。はい、そこで、私が参加してきた模様もちょっとお送りしたいと思います。改めまして、はい、まずは、まあ、定番の自己紹介から。これ何人ぐらいなんですか？20人弱ぐらいですね。信頼のコミュニケーションを作るための3ステップをワークショップでやろうっていう企画でございました。私のチームはこの3人でやって、でその後6人でいろいろ模造紙に書いたり、うん、すっごい盛り上がってました。すごかったです。活発に出ましたね。そうなんです。こう島が3つか4つあって
できないので、でグループで発表したりとかしてですね。ご提案をさせていただいたのが、どうでよろしいでしょうかね。もう終始笑いが絶えないですね、感じでした。で、今回の気づきをこうやってジェックさんが配ってくださったチェックシートに、まあ、書き記しておくことで、いろいろ自分も復習できたりとかですね。私の第一印象や成長で、コミュニケーションを学ぶ上で自分が人からどう思われてるのかっていうのをしっかりと受け止めて、この会を終わるっていうような感じでした。信頼関係を深める実践コミュニケーション講座、お疲れ様でした。こんな感じで私潜入でさせていただいたんですけれども、すごい楽しかったっていうのと、あとは初めてなんですけど、はい、なんかこうすんなり入れたっていうか、やっぱりその皆さんが同じものを一回学んできてるからだと思うんですけれども、うん、そこのアイスブレイクはもうほぼほぼ必要ないぐらい、はい、なんかこうずっと行ったなっていうのがすごく印象に残ってますね、はい、はい。でここに今スライドでありますけれども、レッスンの中でレッスン受けた人はこれあったあったって多分思い出してる方もいらっしゃると思うんですけども、競争型のコミュニケーションに皆さん近づいていきましょうよ。でも自分がまずどのタイプなのかっていうのを一回確認していきましょうっていうのもすごく大事な要素だったんですよね、はい。そうですね、うん、やっぱり自分がどのタイプかってわからないと、強みの生かし方だとか、うん、それから弱みの改善の仕方もわからないので、まずはそれを知っていただくっていうところから始めていけたらなと思いました。はい、なんとなくの自覚はあったんですけど、改めてこのどこに自分が入りますかっていうのをもう一回確認すると、意外とあ違ったなみたいなことを言ってた受講者さんも結構いらっしゃったんですよね、うん、で面白かったのが、まあ、自分は何型ですっていう風な自覚がある上で、じゃあ全然違う遠慮型を、私は遠慮型じゃないんですけど全然違うんです遠慮型を演じてみようっていうワークショップがあって、まあ、それはそれは大変でした。我慢するの大変だぜ。そうなんですよ、喋っちゃ、まあ、喋っちゃダメとは言わないんですけど、うん、ちゃんと聞いて、であんまりこうキャッチボールをちょっと しづらい、ね、なんかこう役をやるっていうのはもう本当に苦しかったです。先生、私はだから遠慮型じゃないなと思って、着火しね。そうですね、まあ、今日はもうガンガン喋っていきますけどねでワークショップの中で他の皆さんが自分に対して、どういう印象を持ってくれたかっていうのをシートの中に書いてくださったんですよ。この行動理論探究シートっていうものに反転学習時に私のグループでやってくださった皆さんが私の第一印象とか、あと人の話を聞く時の姿勢がどうだったかっていうのを書いてくださって、これをお土産にできますよっていうのが今回すごく良かったなと思います。人が書いてくれたのっていいですね。そうなんですね、ちょっと恥ずかしいですけど私の第一印象、竹内結衣さんは、はい、柔らかな印象を相手に与える、これは非常に話しやすい、あ、嬉しいです、明るいトーンで話されていたのでお話しやすかったです、これ第一印象ですね、はい、もう最大のコーラルですね、特徴ですね。傾聴の姿勢、人の話に乗せていくのが上手ですね。よいしょがうまいこちらもまず調子に乗ってしまいます相手の話を受け止めた上でうまく話し相手に次のテーマを出せていたように思います。強み、趣味の面白いポイントが的確なのか、話の伝わり方がすごくそれで良くなると、うん、何ですか趣味って。いっぱいあるんですけど、マラソンをしたり、あとサーフィンしたり、あとバイクに乗ったりこれ見た目とのギャップがそうだったんですけど、ね、アクティブな、全国ネットで趣味を話すなんて思いもしませんでした
ゆいさんと趣味を共有にしたい方はぜひこちらまで。こちらまです。はい、あのメッセージできるんでコメントお願いしますね。はい、はい、最後のところがね、はい、あの場の仕切りが上手だと思います、うん、これがあの最大の特徴を捉えてる、ね、今日に生かされてますよね。これからも頑張ります。いや、これからも頑張りますよ。あのもし、反転学習一緒に受けた方、もしくは私は東京の方に参加したんですけれども、大阪の方ももし今日いらしたらぜひコメントとかしてくださいね。あとあの見てない方でも参加できなかったっていう方でも、はい、ちょっと何か思ったこととか質問とかあればどしどしコメントください。はい、あそうです、ちょっとこういうねチェックシートに書いたりとか、あと、うん、机一面に模造紙があったのも結構面白くて、で落書きしていい感じだったんですよね。はい、うん、そうですね。うん、なんかなのですごい皆さんでこうここにもありますけど、いろんなことが書いてあって、改めてこうやって見るとなんかすごいそれも成果物だなって思いました。はい、あのすごく楽しかった反転学習なんですけれども、やっぱり授業だけでは味わえないなんかこうリアル感とか、あと目に見えない方、学習者の方と一緒にお話しできるっていう機会がまた あるっていうのはすごく良かったなと思います。はい、あのジェックさんとしても今までもこうインストラクターの方がいらして研修したりとか、そういった形でのこういろんな方とのお付き合いあるかと思うんですけど、なんかジェムークならではだったなここはみたいなのって何かありましたか？まあ、特に我々はその研修という形で、うん、まあ、反転ではない形態の研修ってすごく得意なんですね。うんうんうん、で今回まあ、意識してお客様からも要望がたくさんありますので、意識して反転をやってみようっていうことでやったんですけど、一番インストラクターに言ったのは喋っちゃダメ、喋るなっていうのはすごく言いました。もう事前学習ウェブでやってるので、皆さんご存知の上でいらっしゃるから、うんうんうん、やっぱり話したがるんですね、はいはいはい、それと話して目の前で納得していく様子が、はい、まあ、手応えがあるというか、うんうんうん、それはすごく言いましたし、はい、まあ、それは一つ今回反転学習をやってみて大きな気づきっていうか収穫になったかなと思います。学校での反転も同じことがやっぱり起きていて、やっぱりその事前に学んでいるから生徒学生からどう引き出すかが大事なんだけど、うん、やはり先生方って、うん、どっちかっていうと発信型でずっと来てる人が多いから、うんうん、やっぱり話しちゃう、はい、引き出すんじゃなくて話しちゃうっていうあるんですけど、はい、それは非常に反転を生かす意味ではすごく大事なポイントですね。はいはい、確かに松島さんもすごくこう見て回るっていうところがすごく印象的でしたね。うんうん、ああなるほどなるほど。例えば今度次、また2講座目とかなった時にどんな講座をジェックさんとしてやってみたいなとかっていうのはありますか？そうですね、実はこのコミュニケーション講座を作る前にプロジェクトで、出したいテーマっていうのをこういろいろ上げていったんですね。うんうん、そしたら70テーマぐらい上がりまして、70テーマ、まあ似たようなテーマもあるんですけど、それぐらい上がりまして、まあ、次何にしようかなとは思ってるんですけど、まあ、一つは、まあ、去年経団連さんの、はい、理工系の学びのフォーラムに出させていただいた時に、そのコミュニケーションとリーダーシップだみたいなお話がありましたので、コミュニケーションもやったので一回リーダーシップにも挑戦していきたいなとは思っています。いいですね。はい、あとは反転学習の中で上がったものとしては、はい、遠慮型の人とかだったり、はい、自分は何型かって今回すごくよく分かった、自分がどうすれば変わっていくのかっていうのは分かったけれども、会社の中で、自分がチームメンバーとしてやっていく中で、はい、その他人をどういうふうに
変えていくかとか、モチベーションを上げていくかっていうところをぜひやってほしいっていうふうに受講者の皆さんもおっしゃってたので、あの70テーマの中に多分あるんじゃないかなとは思うんですけれども、またじゃああれですね、プロジェクトメンバーの皆さんでどういうものにするか相談をして、またけんけんがくがくなものがありそうですね。あの皆さん5000、まあ、約6000人の方が受講したっていうのはアムーンってあの終わっちゃうかもしれませんけど、これやっぱり大変な数なんですね。あの2000人しか集まらないもちろん講座もあるし、1万人集まる講座もある、まあ、どちらかというと1万人に近いで、かなりこう絞ったテーマで6000人っていうのは、それだけあのこのテーマを、期待するあの必要としている方々が多かったっていうことの表れだと思いますね。あの今そのいくつかこう議論された数十の講座っていうのも間違いなくそのビジネスパーソンからあの必要とされているものだと思いますので、ぜひぜひこれからも。ありがとうございます。はい、あの今はもうこの講座自体は終了証の発行待ちということで、あのえなんか 見たいよっていう方もいらっしゃると思うんですけれども、再開講をぜひやっていただけないでしょうか。ありがとうございます。あの前向きにかなではあのその時はまたあのジェームークキャストであのお知らせしますの です、ね、ありがとうございます、はい、皆さん期待してお待ちください、はい、皆さん期待してお待ちください。ありがとうございます。であと最後にですね、あのジェックさんの方でいろいろセミナーもあの JMOOC 以外にも開催をあのされているということで、ちょっとそれもぜひご紹介していただければと思います。あのいつどこでやるかっていうのはちょっとこの後ろに今表示させております。はい、直近ですと2月も結構3つぐらいセミナーがあるんですね。そうですね、来年ですとそう2月と3月に今開催予定をしておりまして、うん、2月がですね、2月3月がこれシリーズのセミナーになっています。でここではの新入社員の1年間の育て方というところ部分をですね、うん、テーマにしまして、で次はメンタルパワーをまた2月に実施します。で最後2月28日ですか、これはですねあの経営の、まあ、課題問題解決というところをあのテーマにしまして、その4大戦略発想法ということをですね、はい、展開します。でこちらのセミナーもですね、あの先ほど松島 のようなインストラクターが展開いたしますので、うん、ぜひお時間がある方はお越しください、はい、これもあのむーちゃんが吹き出しでお話ししてますが、 JBOOK と一緒で無料なんですね。あ、そうですね。はい、あのジェックさんのホームページなどから、お問い合わせをいただいたりお申し込みができるかと思いますので、ぜひこの無料セミナーご興味 ある方はジェックさんのホームページの方に、はい、あのいていただければと思います。はい、はい、今日はあの小倉さんと矢田部さんに、はい、あの講座のお話いろいろ聞かせていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありますので、ぜひ最後まで、はい、お付き合いください。では今度は私たちからのまたちょっとご宣伝ですね。はい、ね、はい、今月そして来月の開講講座について先生今回すっごいいっぱいあるんですよ。まあ、どれもあの学ぼうかってこう困ってる人って実はこの前も、うん、あのある方に会ったらもう4つも学ばなきゃいけない大変忙しくてしょうがないって言ってます。今回はですねそしてあのJMOOC 基礎科目シリーズというものが追加になってますね。ね、これはあの世の中の方々特にこれ、まあ、最初はエンジニアですけど、うんうんうん、技術者ですけど、やっぱりあの基礎的なところをもう一回学び直す必要があると、答えてる方たくさんいてですね、それ実際にあのアンケートを取ってあのニーズの高いところから、うんうん、しっかり基礎を学び直せる講座として提供していこうと、これ第一弾なんですけどね、あの電気回路制御工学品質管理、まあ、すごく硬いテーマですけど、うんうんうん、あの本当に必要とされているという、うん、ニーズに応えて JMOOC として提供しようという講座です。なるほど。じゃ あの先生これからどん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 こういう感じのシリーズって増えてくるんですか。これはもうあの増えていきます。最終的には50科目60科目あの基礎シリーズをどんどん拡充していくという今計画で進めています。はい、ありがとうございます。じゃあちょっと皆さんも本当に悩んじゃうと思うんですけど、とりあえず何個かぜひ受けてみてください。ありがとうございます。
では、最後にですね、来月1月の、宣伝をさせていただきます。はい、ボリューム4は1月19日の生放送で、今回はですね、杏林大学の小暮先生他皆様に、お越しいただきまして、講座の制作の裏側に迫りたいと思います。はい、では本日ボリューム3ですね、皆様いろいろ視聴いただきましてありがとうございました。今日すいません、時間がなくてちょっとコメントの方に全然お返事ができなくてすみません。ちょっと次回は頑張ります。はい、では皆様次回のジュームクキャストでお会いしましょう。本日はご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。良いお年を。失礼します。